かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。の剣となる。かの者に力を。動けないディア。さあリアナ、もう逃げ場はない。おとなしくついてくるんだ。どうしてエルヴィン、どうして変わってしまったの？リアナ、初めて会った時、あなたは優しくて争いを憎んでいて。今もそれは変わらないよ。少しでも早くこの戦乱の時代を終わらせたいから帝国に協力しているんだ。そうは思えないわ。だって帝国が攻めてこなければこの辺りは十分平和だったのよ。この辺りはそうだったかもしれない。だが俺は今まで旅をしてきて、この大陸の至るところで争いを見てきた。それを根本からなくすには。やっぱり変わってしまったのね。以前のあなたなら力ではなく信頼によって生まれる平和を求めたはずだわ。これ以上の話し合いは無意味だ。リアナ、君を連れて行く。エルヴィン。皆の奮戦のおかげだな。禁断の地ベルゼリア。古の時代、この世界を闇に閉ざそうとした魔族が封じられたとされる土地である。その地下にある闇の神殿の中ではまがまがしい石像に囲まれ、松明の光に照らされた巨大な祭壇が不気味に浮かび上がっていた。
その祭壇には一振りの体験と、左右にリアナによく似た二人の少女が立ち尽くしている。そして祭壇の前に立つ国威をまとった男の口から発せられる栄唱は、魔剣の復活が近いことを告げていた。